ち上げるためにつけてある。動いたよ。なんでこんなのがあるの？
はい。ダブルドーズ発射やろ。向こう側は先生やからね。さあおいで。あっちがいいのに。いいです。翔ちゃん、クロスシートのところ行く？そうなんや。あ、いいやん。ビデオ撮る？僕撮る。まもなく発車いたします。必ずお座席にご着席ください。まもなく電車の運転を開始いたします。走行中は必ず座席にご着席ください。運転室への立ち入りはご遠慮ください。電車が止まりましても案内があるまではその場でお待ちください。車内では係員の指示に従ってください。事故防止のため皆様のご協力をお願いします。それでは出発いたします。皆様にご乗車いただいている T6-900 系について説明いたします。T6 は正式にはレイ100系と言います。1928年に作られました。1両の長さは9300系電車とほぼ同じ19メートル。重さは9300系の約2倍の52トンもありますが、電気機関車並みの200馬力のモーター4台を駆使して大阪・京都間を34分で走っていました。大山崎駅付近で旧国鉄の超特急燕号を追い抜いた話は鉄道ファンの間で有名です。京都線で45年もの間多くのお客様にご乗車いただき T6 の愛称で親しまれましたが、1973年に引退しました。こちら必ず座席にご着席ください。まもなく発車いたします。900系は1930年に作られました。阪急の車両のスタイルを確立したもので有名です。当時は時速100キロ以上のスピードで大阪梅田神戸上津水間を25分で走行していましたが、1978年に引退しました。時を超えて復活した京都線神戸線の電車の走りを車庫構内の短い区間ですがゆっくりとお楽しみください。
まりましても、案内があるまではしばらくその場でお待ちください。電車を降りられる際は足元にご注意願います。また、電車を降りられた後は、写真撮影などで立ち止まりにならず、前の方に続いて出口へお進みください。本日は阪急レールウェイフェスティバルにご来場いただきまして、誠にありがとうございます。